ちょっとこれ寝てるから。どのバスター、いや違う、ボスな。やられた。弱い？あ、やっぱちゃうわ。マリオボス結構強いで。めっちゃ強いって。あ、17しかここに来てる。どっかん行きおるからな。はい。ドン。はい。いいね。これできるの？これ付きやる。これ？うん。できんね。中地山まで行かない。カップのこれで行けるかな。行けへんのかな今。よっしゃ。G 技。なぜ EX は出る？ビャン。銀とこいだ。倒してやる。マリオ倒せるけど。銀とボスなのほんまに。あ、でもな、なんかな、こいつ負けたよな。なんかな、なんか手に持ってるやつな、やりよんねん。それでな、こいつな、復活させよるからな。ピン、これでな、潰せばいいねん。バッコーンって。手のところの持ってるやつ、バッコーンって。ずらってな。だから、ここらへん。ここらへん。うん、ここらへん。まだやで、こいつとか引いてからやで。そうだ。合わせ風にも向こうが怖い。ガン。負けたー。いいで。だって強いもんこっち。よし。倒せる。カッパバー。じゃじゃーん。よし。大丈夫ね。全然効かへんねんな。こっち。どっちや。あ、渚のハイカラウェール。ドカーン。漆黒ミュータンス。ドンドン。
倒さなあかんな。よし、倒した。よし、終わった。終わった。ああ、やられそう。倒した。金と銀。なんかってやつ潰した？潰してるやろ？潰した。よし、深い看板もゲットした。よっしゃー。お前なんか用がいい。お前と言うな。ここ。竜もゲットした。了解。竜が勝手に出てきた。勝手に出てくれた。通して。こんな怪我で倒せると思わなかった。一体したらやられてる。こいつってな、友達とかいらんねんで。いや。でもな、めっちゃやったよな、声でんで。声で、見て。ピョピョ映画じゃんな。これやり方知ってる。これでわかんない。どうするの？やっていこうか。やって。やり方わかった？手も入れて。合わせてんの。やり方むずい？やって。いいよ。やってます。だよーって。2回目行くな。よし。セーブしなあかんだ、これ。こっちランク C やね、竜。忍びの森。オッケー。何や。台風がやってきた。台風の目。それでめっちゃな、妖怪って呼んでいくんで。台風の目やで。っていう妖怪？そう。知ってる。ボスやろ、めっちゃ強い。弱いよ。お前、超弱かったな、あれ。竜も一回倒したことある。ないな、やってって言われたから、強いチームで。戻して、こんなにやったくない。オッケー、キークエスト解決しよう。あ、これ、時をかけるババアのクソ。無限地獄行かなあかんね。無限時刻。オッケー。クリアしていかなあかんねん、めっちゃ。
桜住宅街に探してみましょう。無限時刻の鍵持ってる？持ってる？持ってないかもしれない。どこでもらえるか知ってる？ハルキ。どこでもらえるの？ほら持ってない。持ってないかった。どこでもらえる？ここ行ってない？こっち行ってない？ここ宝箱あんで。知ってる？ここに宝箱、外出たら宝箱あんの知ってる？知ってる？はい。寒いな。もうこれ開けたん違ったかな。開けたるわ。B ランクへの挑戦。ミュウより進んでんねんなー。ミュウ全然クリアしてはらへんで。だってまだな、デカにゃんな、まだケツナミコもゲットしてはらへんで。おかしいで。ミュウのな、電話な、おかしくなってんねん。だからな、アホになっちゃった、リュウは。まあ、リュウの無理だよ。無理。どこなんや？弱そう。こいつ目指しよっしゃ。今度はジバニャンどこにいんの？これの。これのジバニャンどこにいんの？これのジバニャン。見える？ねえ、教えて、どこ？教えて。こっち。こっちの方が近いの？こっち。こっち？こっち。このここ通って、ここら辺、このどっかにいる。これ。ここ。いるやろ？ここに。了解な、ここ？うん。これか、これか、これやな。これやで。これ？出てこい。なんで知ってるか言ったのか？聞いた？ほら。厳しいよ。また聞いてみる。またこれ倒さなあかんの？ちゃうで。消えた。探しに行かなあかんだよ。
それが分からんかるけどこれは分からんやろ。りょうやり方知ってる。うん、これは知ってる。これは知ってる。これは簡単。ジュアニャンを操作しながらな。うん。経済を探しながらな。うん。あ、この人知ってる。うん。でも名前は忘れたな。赤丸やったっけ？いや、それはジュアニャン。エミちゃんやって、エミちゃん。エミ。書いてある。それで A とか押せんの？デザインや。そこは何だ？知ってる。朝になった。外でやる？ここで光るのよ。ジュアニャン。いい日に出なったわけ、そうそう。あ、解決。すぐ解決だし。早いな。当たり。何がもらえるの？こうなりだな。カードを手に入れた。なんかできる。救出クエストを解決しよう。V ランクの挑戦や。調子堂に行かなあかんね、これ。最初な。最初調子堂で、森田城も戦わなあかんで。でもそれは線があるからそれにたどっていけば大丈夫。よし、これでどうだ。うるさいな。